栗クッキー入ってる。ほら、青いバラもらったよ。青いバラ。あ、まあ青いバラか。バラ作る。まあ、空いてるよりかはいいんじゃない？まあ買えるだけぶどう買ってこようか。どこでやったかな。あ、カーコこれまだ見せてなかったよね。そこおる？何が？見てて。おお、した。お前四足歩行するようなタイプの動物ちゃうやろ、その見た目。そうなんすよ。かわいいやろ。なん結構かかわいい。クロウとクマが合わさったみたいな。もうクマにしてやってくれよ。なんかかわいそうやわ。なんか無理やり作られた合成獣みたいな感じがする。オールベアって書いとんよ。はい。もう秋も後半やからあんまり時間かかる種は植えられんし。ああ。まあ年中咲くやついいでしょ。ローズとブドウと体力なさすぎるもん。ああね。うん、これでやっとクッションも買える。マナーファーティライザー。リボンとクッションも買えます。レッドアイスプリンツ。なんかいろいろしてる。レッドアイスプリンツ。エレメンタルカクテル。カーキンケールどっかにあったの？永続効果はないね、ジュース。あ、私もさっきそれのこっちバージョンだったわ。ゴーストペッパー。ミスリルのインゴット？そんなんお前にやるかボケ。だんだん気なくなってきたな。買い取り行くか。カークめっちゃちょうどいいとこにおると思わない君。あ、ごめん、無理、でもミスリルの次ってないんだよね。ないと。あ、ミスリルの上はあるのか。これがスナイト。スナイトの剣作って。あんまりない。あ、マジで分かった。じゃあ取ってくる。じゃあ自分で作ります。あれ、そんなスナイトない今。いや、停電したら多分ある。あーね。ファイヤーウンターが結構取ってき